佐渡,島,佐渡島、佐渡島、佐渡島、佐渡島は、新潟県西部に位置する島。全域が、新潟県佐渡市に属し、佐渡谷彦米山国定公園に含まれる。人口は58,047人、2014年12月1日、現在。面積は 854.76km で、本州などの主要4島と、北方領土を除く日本の島の中では、 沖縄本島に次ぐ面積を持つ。これは、東京都の本土部分、東諸部を除く東京23区、多摩地域の面積 1791.47km の約48%にあたり、また、大阪府の面積 1897.86km の約45%に相当する。島の周囲は 262.7km で、上越新幹線。 大宮駅、新潟駅の路線距離 269.5km に、おおむね匹敵する。最高標高は、近北山の 1172m で、その西隣の妙見山、標高 1042m 山頂には、日本海の一定空域を監視する、自衛隊のレーダーサイトがある。カタカナの、え、または、アルファベットの、S の字に例えられる特徴的な形を持つ。 地形は三つに大別劇、北に、大佐戸山地、南に、小佐戸山地、この二つの間に、国葬地帯の国中平野が広がる。大佐戸山地の方が標高が高く、近北山も大佐戸山地側にある。小佐戸山地側の最高標高は、大地山、645メートルである。大佐戸山地の北側は、山が海岸のすぐそばまで迫り、 断崖絶壁と無数の岩礁が約5 0トルにわたって連なる、継承地で、中でも尖閣湾が有名である。対して小佐渡山地は、大佐渡山地と比べるとなだらかな丘陵地帯で、自生のみかんや茶が見られる。国中平野は離島の平野としては、広い面積を持ち、かつ、間の湾に注ぐ、国府川など多くの川で潤うため、水稲栽培が行われている。 平野の西側に、マノワン、東側に、両津湾及び、新潟県最大の湖である過去、喫水湖があり、マノワンとカモ湖では、カキの養殖が行われる。気候は、おおむね3分され、大佐渡山地の北側は、日本海からの季節風の影響を受け、冬には、積雪がある一方、小佐渡山地の南側は、比較的温暖で積雪が少ない。 両産地の中間部はその中間くらいの気候である。ただし、新潟県の本土側と比較すると、佐渡島は沖合を暖流の津島海流が流れている影響で、冬の気温が1から2度ほど高く、積雪は少ない方と言える。また夏は、海風の影響で昼夜の温度差が内陸より小さくなり、おおむね新潟県の本土側に比べ1から2度程度、涼しい。 暖流と寒流の接点にあるため、植生に極めて富んでおり、島内で北海道、沖縄両地方特有の植物が同居する非常に珍しい植生地域である。また、暖流に乗って現れるシイラ、カツオ、アオリイカ、寒流に乗って現れるブリなどの多様な水産物にも恵まれている。大化の改新以後、8世紀以前に佐渡国が置かれた。 純徳天皇、日蓮、日之助友などが配慮された地でもある。鎌倉時代以降は、本間氏が守護大として佐渡を支配していたが、1589年、天正17年に、上杉加月活の侵攻を受けて滅亡し、上杉氏の支配地となった。関ヶ原の戦いの後、佐渡は徳川家の支配地となった。1601年、慶長6年には、 佐渡金山が発見された。佐渡では、それ以前の戦国時代中期頃から、鶴子銀山等で銀が採掘されていたが、佐渡金山の金の産出量は群を抜いて多く、そのため、江戸幕府は、藩を置かずに、佐渡を天領として、佐渡奉行所を愛川に置き、幕府自ら直接統治を行った。明治維新では戦火を免れた。明治以降は、佐渡県、後に、 愛川県が置かれたが、1876年、明治9年、新潟県に編入された。詳細は、佐渡市歴史、佐渡金山の河を参照。西回り航路が開かれ、西日本や北陸の文化が伝わってきたこと、また入る者が伝えた文化も含めた、貴族文化や武家文化、町人文化が一体となって、佐渡特有の文化を形成していったと言われる。方言は、 サドベンと言われるもので、西日本方言の北陸方言に属している。また、京都から流罪された文人、政治家などが、都の文化を伝えた影響からか様々な伝統芸能が受け継がれている。有名なのは能である。江戸時代には200を超える能舞台があり、現在も30に余りの能舞台が残っている。人口あたりの能舞台数は、江戸時代も現在も、 全国一となっている。これらの脳舞台は今も春から秋にかけ多岐技能などイベントや祭りで利用されており各地区の希望する子供たちが大人から指導を受けて演じている。これは脳の体制者であるゼアミが配慮された影響であると言われている。フルジョウルリ、分野人形、ノロマ人形、説教人形、獅子舞なども代々受け継がれ現存している。 佐渡金山は最盛期には国内一の金産出量を誇っていたが、江戸時代の終わり頃から衰退し1951年に商業採掘は終了したため、現在では金の採掘は行われていない。残された多くの史跡や博物館等の資料館で当時の様子を伺い知ることができる。他に純徳天皇や日蓮ゆかりの寺などの 歴史的な神社仏閣が保存されており、こうした様々な史跡巡りをする観光客が毎年訪れている。佐渡島には鬼太鼓という神事芸能が300年伝わっている。太鼓の音に合わせて鬼の面をつけて舞う。佐渡市交通の項を参照。かつては、両地市、相川町、沢田町、金井町、新井母村、旗野町、間野町、小木町、浜持町、 赤止まり村が存在していたが、2004年、平成16年、島内すべての地方公共団体が、平成の大合併をし、現在は、佐渡市一市のみとなっている。詳細は、佐渡市出身有名人の校を参照。反戦自衛官事件。楽しく、ご覧になりましたら、購読と良いです。クリックしてください。